変な音がするから見てくれない？かしこまりました。まずは一緒に音を確認させてください。あら、さっきまで音出てたのに出なくなっちゃったわ。いざ点検しようとすると出なくなるイオン。変な音がするときがあるので大丈夫だとは思うんですけど、見てください。かしこまりました。うわ、オイル漏れがひどい。ベルトも切れかかってるやん。イオン点検中に別の故障箇所を発見。あ、今鳴ってる。カタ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 っていう音よ。ん？カタカタ？何にも聞こえないんだけど。お客様にしか聞こえないイオン。後部座席あたりからジャラジャラ音がしてるな。イオンの原因がお客様の荷物。カタカタ音の修理完了しました。あら、治ってないわ。私が言った音はその音とは違うわよ。修理したイオンとお客様が思っていたイオンが違う。朝5時頃、山へ行く道で変な音がすんだよな。イオン発生のタイミングがえぐい。それでね、旦那がこの車乗り換えろって言うのよ。お客様のおしゃべりでイオンが確認できない。